4年ぶりに J2 の舞台で戦う大分トリニータ。例年はチーム全員で必勝祈願を行っていますが、新型コロナの影響で去年に続いて今年も人数を制限しての実施となりました。今日は下平新監督や高木選手、それにチームを運営する大分フットボールクラブの榎木社長と宣伝部長の兄たんが別府市の神社を訪れ、シーズンの飛躍を誓いました。そしてチームの運勢を占う恒例のおみくじは吉です。はい、吉です。すみません、何とも言えない J1 昇格、 J1 復帰を常にもう願ってというか、そこを信じてやっていきたいと思ってます。いろんな新しいことにチャレンジして、最後にはしっかり全員で J1 復帰をつかみ取るということで、今年締めくくりたいなと思ってます。トリニータはあさってから鹿児島でキャンプを行った後、来月の J2 開幕戦に臨みます。